コムドってアンサーなくね？え、確かに。ナイト？ってか、マジで。忘れとった、普通に。そうや。おい、何しよる？ヤマト見てんのか？何しよる？さすがに答えてあげれ。さすがにうちのリーダーがあそこまでしたならなんか答えれ。おい。さすがになんかしろ、お前。おかしいやろ。失礼やろ、そろそろ。そろそろ、一応なんかしろ。建前上。あ、違うわ。社長が今は何も言うなって言ったんやったわ。あれってことは、返事、社長は返事よこせって言った後、何にも言うなって言って、蓋したってこと？完封しとうやん、ムーブを。前、コムドットムーブ完封すんなよ。アンサーよこせよって言って、お前は何も喋るな。ちゃんと密閉しとったね。おもろ、でも、さ、まあ、さすがに100キロぐらいは走ればいいやんね。俺は走らんけん、なんとも言えんけど。俺100キロ走ったら死んでしまう。俺はそんな気合入ってないけん、いいよ、別に。100キロなんか走ったら死ぬ。普通に43キロでもめちゃくちゃすごいけん。実はヤマトも普通にめっちゃすごい。でもリーダーやけん、誰とって。それはもうしょうがないよ、やっぱ。だって、他の奴らからの期待があるもん。もう一人誰やったっけ？ユーマやったっけ？あれ？ユータやったっけ？その、ユータよね、確か。ユータが43キロのもうめっちゃすごいと思う。ユータ43キロで、ヤマトが100キロやったら俺はもうめっちゃすごい。すげえなってなるけど、リーダーないけん。100キロ走るのダメよ。それしょうがない。もうそればっかりもしょうがない。しょうがないって。リーダーってそういう時そういうことせない関係。やけんリーダーってかっこいいだよ。やけんリーダーってついていきたいってなるとって、俺は社長が100キロ走るって言っとるの見て、やっぱりついていってよかったなーって思ったもん。ね。俺はそういうリーダーがいいなって思ったけどね。普通に。やっぱそういう時に、あ、こいつやっぱついていってよかったなって思っちゃうんだ、なんとなくね。でさ、やっぱリーダーの仕事って死ぬほどかっこつけることやけんさ。やっぱ死ぬほどかっこよくないと。で、あいつやったら走ってくれそうって思わせな。ね。だって、お前らなんだかんだ思ったやろ。社長、100キロ走りそうって。なんだかんだ思っとろ。だって、俺ツイッターピューって見とったけど、社長100キロ走るの無理だろってコメント全然見らんかったもん。ってことは、アンチですら、なんか100キロ走りそうって思っとっちゃん。気づいとっちゃん。あいつネチネチしとおけん。あいつも俺もネチネチしとおけん。そういうとこの気合入っとってみんな知っとって。でもそうやって思わせれるのってやっぱリーダーとしての器と思うし、それがリーダーとしての仕事と思っちゃうね。やけん、ヤマトもそれ見せればいいのに、普通に。したら俺めっちゃかっこいいと思うけどな。そんな気がする。そう、あいつなら走るやろ。俺もそう思っとる。社長は多分最後四つん這いになっても絶対に走る。美味しいと思いながら。あいつはそういうやつや。そう。100キロ走らないかんとかじゃない。あいつは美味しいと思いながら最後四つん這いで走るタイプやけん。うわーみたいな、俺はリーダーだから、メンバーのためにとかじゃない。これ美味しい四つん這いで頑張る俺美味しいって思いながら、あいつは意地でもある。もう、意地でも100キロ完走するタイプよ。あいつだって目立つたびに、沢くんの方怒らせてリングに上がったっちゃけん。わざわざ。怒らせんでリングに上がるのも嫌なのに。怒っとう方が面白いっていう理由だけで怒らせてリングに立っとっちゃけん。気合入りすぎやけん、普通に。マジおかしいけん、普通に。あいつはそういうやつやけん、多分100キロ走るよ。